季節も面差しが変わった。いい使い手に巡り会えたようだな。お前の持つ三代鬼徹はわしの作品だ。そうなのか。小僧、日和様から譲り受けた閻魔は不思議と手に馴染むのではないか。妖刀と理屈は同じ、弱い者には扱えぬ。そして手に馴染む一番の理由はどういう縁か。その和道一文字と閻魔の生みの親は同じ人物。名工下月幸三郎、50年以上前にこの国を違法出国した男だ。日和様はその刀に気づいて父の形見を譲ったのかもな。閻魔はまだ黒刀になっておらぬ。お前次第で入れ爪も上がるぞ。